。ターゲットは PF の兵站管理者、裏の顔は人身売買のトラフィッカー。依頼はこの男の抹殺だ。ターゲットは現在護衛と共にサバンナを逃亡中だが、そのルートは不明だ。手がかりは臨時存続後の PF から発信された暗号無線。内容はターゲットの護衛計画のようだが、解読には暗号鍵情報が必要となる。この暗号鍵情報はディタリ村落跡の通信施設にあるはずだ。端末でターゲットの容姿とディタリ村落跡の位置を確認してくれ。まずは移動ルートを特定するのがいいだろう。どうかお気をつけて。待て。
回収する。サバンナを逃亡中のターゲットを見つけ出し排除してくれ。ターゲットはプライベートフォース、ローグコヨーテの兵団管理者だが、副業ではブータ政権と結託してムベレの村々から人を拉致、労働力として供給していた。そう、専門は人身売買、トラフィッカーだ。納入先は様々、売春宿、臓器商人、ダイヤの採掘場、それにあの悪魔の住処にシャバニたちを送ったのもこの男だ。ムベレ系の反政府勢力はついに奴を暗殺リストに載せた。ターゲットは引き際を悟り国外へ逃げ出そうとしている。国に帰れば奴はただの民間人、軍事法廷にかけられる心配もない。他のウォービズホリックと同じブラッドマネーでセカンドライフを楽しむつもりだろう。依頼人の希望は奴の抹殺だが、手段は任せる。頼んだぞ、ボス。回収する。
する。了解だ。了解。モリノ、アシャブリ、しゃべるな。モリノ、ハケ、いえ、いえ、ハケ、ハケ。ターゲットを回収した。クライアントには排除した。了解。いいぞ。こちら P コード、まもなくランディングゾーンに到着する。やったな、ミッション完了だ。あんたの力は計り知れん。回収したトラフィッカーが喋った。ナエドコ、奴が拉致した人々のことらしいが、奴はンゼヤ・バディアブルにナエドコを納入するとき、あの工場の中を見てしまったらしい。顔のないあの男、奴は本能で逃げ出した。ネズミのように。仕事を忘れ、次は自分が工場に並ぶとまで。奴が人権 NGO に泣きついたのはそのせいだ。名前も顔も塗りつぶし、顧客リストと引き換えに第三国で別人として生きようとした。相手を刺して万全を期したというわけだ。人間としては犬以下だが、プロとしての嗅覚はあったようだな。それと奴は言った、苗は森の奥から来る。苗が何を指すかは分からん。
だが苗床の症状はマザーベースに蔓延する奇病の犠牲者と一致する。その森の奥に病の手がかりがあるのか。ボス、確信は近いぞ。